やるって言うなら叩きのめしてやる。油断はできないな。みんな準備はいいかい？頑張りましょう。高くホムラの力を。炎よ、はぜろ。向こうを攻めるぞ。これを。行くよ。やるしかないか。みんな準備はいいかい？頑張りましょう。本気で行くよ。決める。いや、炎よ、はぜろ。やるしかないか。さて、行こうか。使命のために本気で行くよ。私に任せて、生きる力を。なり、助かる。無事でよかった。炎よ、はぜろ。悪い、尽きたみたいだ。油断はできないな。さて、行こうか。頑張りましょう。それ。受けてみろ。これでも高くホムラの力を。この鉄槌、受けてみろ。やるしかないか。頑張りましょう。私に任せて、生きる力を。なり、助かる。受けてみろ。ぶっつぶれろ。やっ、油断はできないな。みんな準備はいいかい？本気で行くよ。受けてみろ。これでもない。そろそろ終わりにしようか。くそ、ここまでかよ。ラルク？なんだこれは。力が満ちてくる。これはログレスの力。シムマフが俺と同調しようとしてるってのか。体をめぐるこの感覚、ログレスの力か。最高の好機、ひらめき瞬け、シムマフ。我がロースが表すは数多の解放、かすかに放たれるがいい。ログレスを得ただけでこうも違うとはね。逃げるのか。力押しだけで戦うほどバカじゃないんでね。心配しなくていいよ。また殺しに来るからさ。くそ、あいつは何なんだ。それに一体何が起きたってんだ。ああ、まさかシムマフが消えるなんて。
シムマフはラルクと契約を交わしたの。シムマフはこれからずっとラルクと共にある。もしそれが真実なら困ったことになる。どうして？シムマフは帝国の霊を生み出していたんだ。あいつが消えれば帝国は霊の供給源を失っちまう。あ、しばらくは貯蓄分があるけれど、それだっていつまで持つか。とにかくこのことをクライドに報告しよう。そうだな。